マイナンバーと銀行口座が結婚します。どうぞ。アンゴロです。1月17日にこのニュースが出ました。預貯金口座とマイナンバー連結義務化検討へ、総務省要請、今年中に具体策。高市総務省は17日、マイナンバーと金融機関の預貯金口座を連結する制度の義務化について、財務省と金融庁に検討を要請した。政府は2021年の通常国会での共通番号制度関連法改正を視野に、20年中に具体策をまとめる方針だ。なんだって?今回は、銀行口座とマイナンバーの連結義務化が暗号資産に与える影響について話します。マイナンバーはおなじみ国民一人一人につけた番号です。国民総背番号。2013年にマイナンバー法が成立し、2016年から運用が開始しました。運用開始から今年で5年目。マイナンバーを導入する目的はこれです。ドン。公平公正な社会の実現、行政の効率化、国民の利便性の向上。昔は行政機関ごとに異なる番号で国民を管理していたので、機関をまたがる手続きが非効率でした。それがマイナンバーによって全ての行政機関が同じ人を同じ番号で管理するようになり、手続きが効率化されました。国民にとってはどの行政機関に行ってもマイナンバーを提示すれば自分の情報にアクセスできるので、余計な手続きが不要になるなど利便性が向上します。3つの目的のうち、公平公正な社会の実現が今回の話に絡んできます。現在の社会問題は、所得を隠して脱税や不正受給をする人がいることです。例えば収入があるのにそれを隠して生活保護をもらって起訴されたとか、数億円の所得隠しを国税庁に見つかったみたいなニュースがたびたび報道されています。きちんと税金を納めている人にとっては、ズルをしてお金をせしめている人がいるのは不公平です。そこで預貯金口座不満制度が作られました。この制度はマイナンバーと銀行口座を紐付けて、国が国民の銀行口座を把握する制度です。銀行口座を把握することで所得の流れが追いやすくなり、脱税や不正受給の洗い出しと犯行の抑止につながります。2年前の2018年1月から制度の運用が開始し、銀行口座を開設するときにマイナンバーカードの提示を求められるようになりました。しかし2021年まではマイナンバーの登録は任意だったので、利用者はマイナンバーの提示を拒否することができました。そしてもうすぐ2021年なので、高市総務省が財務省と金融庁に制度の義務化を検討するように要請したという流れです。つまりもうすぐマイナンバーを提示しないと銀行口座を開設できなくなります。すでにある銀行口座もマイナンバーを登録しないと、いずれ継続利用できなくなると思います。多分制度の義務化について反対の声が多いです。理由はこれです。ドン。監視社会。監視社会とはですね、権力者によって個人の行動が常に監視されている社会のことです。防犯カメラで監視するだけでなく、買い物や通院履歴などの個人情報の監視も含みます。監視は安全をもたらすので、社会にはなくてはならないものですが、国が国民の銀行口座を把握するのはやりすぎという意見が多いです。なんだか国に銀行口座の中身を覗かれているような落ち着かない気分になりそうです。しかし国が検索ボタンをパチンとして口座の中身を一発で表示できるようになるわけではありません。また国が国民の銀行口座の中身を覗くのは、現在も税務署が税務調査で本人の承諾なしに普通にしています。調査対象の人がどの銀行のどの支店の口座を持っているかは、金融機関に問い合わせたりして手間をかけながら調査しています。そこでマイナンバーから国民それぞれの保有口座の一覧を参照できると、税務調査がはかどります。その他、保有口座の一覧がすぐにわかると、裁判後の銀行口座の差し押さえや遺産相続の調査に役立ちます。このようにマイナンバーと銀行口座の紐付けは、ずるしてお金をせしめようとしている人が困る制度なので、税金をきちんと納めている人は堂々としていればいいです。ではマイナンバーと銀行口座の紐付けの義務化は、暗号資産にとってポジティブネガティブどちらなのかを言うと、それはポジティブ。
と予想します。理由は、日本の金融機関に全財産を預けることに疑問を持つ人が増えるからです。マイナンバーの目的は、日本が財政危機に陥った場合の備えも兼ねていると言われています。例えばこれです。と、預金封鎖。預金封鎖は、銀行口座からお金を自由に引き出せなくなることです。預金封鎖をする理由は、国の財政が不安定になった時に通貨の流通量を減らしたり、財政を立て直すために国民からお金を徴収するために行います。封鎖前に国民に預金を引き出されないために、国主導で一斉に金融機関への命令が下ります。日本では1946年に預金封鎖が行われました。その他、アメリカ、ブラジル、アルゼンチンでも過去に預金封鎖が実施されました。最近では2013年にキプロスで預金封鎖が実施され、ビットコインが爆上げしました。チャートと、46ドルから1ヶ月で259ドルまで上がりました。 5.6 倍。マイナンバーと銀行口座を紐付けることによって、全ての国民の預金残高を調査できるので、残高をもとに平等に徴収する預金封鎖などの政策を迅速にできるようになります。次はこれです。ドン。貯蓄税。貯蓄税は、預金残高にかける税金のことです。例えば1000万円以上などの大金を預金している人を対象に税金をかけます。マイナンバーによって国民それぞれの預金の合計を割り出せるようになったので、貯蓄税の導入のハードルが下がりました。以上がマイナンバーと銀行口座の紐付けの義務化でできることの例です。今の日本で預金封鎖が行われるのは考えづらいですが、数年先に何が起きるのかは誰もわかりません。財政危機が起きないことを誰もが願っています。しかし、日本では2013年から異次元の金融緩和がずっと続いていますが、未だ物価目標 2% を達成できず、実質賃金も上がっていません。どこかに溜まってるね。さらに、日銀が日本株を買いまくって、上場企業の5割の大株主になるという異様な状況になっています。このまま金融システムが崩れなければいいですが、崩れた時に備えて準備をしておくことに越したことはありません。できる対策は、資産の一部をドルに変えて海外の銀行口座に移したり、不動産や金などの現物資産に変えて資産を守ることです。暗号資産も選択肢の一つです。不動産や金は日常の決済には使えませんが、暗号資産は決済に使える店が増えてきているのと、インフレに強いので、金融危機が発生した時に大きな需要が発生します。また、暗号資産は保有コインを移動できるのは秘密鍵を持っている人だけなので、権力者に勝手に資産を奪われる心配はありません。もし仮に日本で預金封鎖や貯蓄税が実施された時は、法定通貨の信頼が失われるので、間違いなく円建てのビットコインは爆上げします。チャートと、これはアルゼンチンペソ建てのビットコインのチャートです。金融危機に陥ったアルゼンチンは、ペソ建てのビットコインの価格が爆上げして、すでに仮想通貨バブルの価格を大きく超えています。ただし、アルゼンチンペソの価値が暴落しているので、日本円やドルに換算するとマイナスです。今回の話をまとめると、マイナンバーと銀行口座の紐付けの義務化が来年から始まる。これにより税務調査がしやすくなると同時に、国が全国民の預金残高を把握できるようになる。すると、日本の金融機関に全財産を預けておくことに疑問を持つ人が増え、資産を守るために資産の一部を他の法定通貨や現物資産、そして暗号資産に変える人が増える。ビットコインは価格変動が大きくて元本保証もありませんが、いざという時のために1BTC を保有しておくのはありだと思います。投資は自己責任で。以上、銀行口座とマイナンバーの連結義務化が暗号資産に与える影響でした。暗号のイベント、つなげ要線。このイベントは、要線を集めて長さの合計が1倍になった人に1万円分のビットコインをプレゼントするイベントです。今月中にイベントが開始します。誰でも無料で簡単に参加できるので、説明欄のリンクから遊びに来てください。それでは聞いてください。エグスプロージョンのマイナンバーの変。セキュリティ大変。セキュリティ大変。セキュリティ大変。マイナンバーの変。2016 1月開始、新しい制度マイナンバー。対策してないシャツさんにとってためになる話。どうしてどうして
どうしてためになっちゃうの？